はい、皆さんこんにちは、諸角です。今私はですね、イスタンブールの私が最も、注目しているエリアに、立っています。ちょうどね、ものすごいね、今渋滞、ちょうど5時半ぐらいなのでね、帰宅のラッシュが始まった感じですけれども、目の前がですね、橋になってます。で、橋がかかっている下の道路がですね、バクシンエクスプレスといって、このイスタンブールの南にあるアタチュルク国際空港から北にですね、伸びる大きなメインの幹線道路があります。片側3車線かな、1、2、3車線ですね。で、両側でいうと6車線の大きな幹線道路が走っています。で、ここからアタチュルク国際空港までは車でどうでしょうね、5キロぐらいの圏内です。今ね、飛行機の音が聞こえると思うんですけれども、頻繁にね、この上を通っています。若干ね、ちょっと想像しいですけども、思ったほど、そんなに住んでてもね、影響がないかなと思うぐらいですね。はい。で、ここを境に北の方に行くとですね、2キロぐらいの先にモール・オブ・イスタンブールという、イスタンブールで最も大きいショッピングモール、そしてヨーロッパの中でも最大級のショッピングモールがあります。で、さらにそのバクシンエクスプレスをもっと先に北の方に進めばですね、今月末に新しくオープンすると言われている、新しい国際空港、名前はまだ決まってないというか発表されていませんけれども、そちらがですね、ヨーロッパで最大級、そして世界の中でも本当に大きな、国際空港ができます。そういう位置関係なんですね。ですから、トルコ湖は、イスタンブールの中でも本当に今メインの、たくさんのビジネス、ホテル、そして、コンドミニアムそうですけれども、そこがですね、今ここの方に移りつつあるといった状況です。で、後ろに見えるのがですね、私が注目している物件の一つ、トヤネクストっていうプロジェクトです。現在まだ建築中で3棟、主に2つの、コンドミニアムと、そして1つの、ショッピングモールと、ホテルがある物件になります。で、前のですね、6月に来た時に、そこの物件のショールームでですね、細かい説明も受けましたので、それはね、その動画も見ていただくとして、周辺がね、どういう環境で、そしてね、どれぐらいの位置関係になっているかっていうのをちょっとお伝えしたくて、急遽、動画を撮らせていただきました。で、6月私が来た時にこのプロジェクトはですね、だいたい60平米ぐらいのワンベッドルームで、価格帯で1300万円前後だったはずです。で、それから為替がね、トルコリラが弱くなっているので、今現在買えるんであれば1000万円ちょっとかなと思います。ただ今日エージェントと少し話したんですけども、もうほぼほぼ、完売だということ。そして先ちょっとショールーム見てきたんですけども、ほとんどなんかもう机とか人もいませんでして、もう売り切れちゃったのかなと思いました。明日またエージェントを、ここのね、担当しているエージェントに会って、最後の、ね、在庫状況を確認をして、もし在庫があるようでしたら、ぜひね、これは、皆さんにお勧めできる物件かと思っていますし、私もですね、購入してみたいなと思うことです。周辺はですね、少し逆光になりますけれどもね、こういった、複数の道路が交わっているね、高速にもここからすぐ乗ることができますし、またね、向こう側にこの大きな幹線道路の向こう側にですね、新しい駅が今作っている最中です。ですから、このトヤネクストの物件から地下道を通ってですね、直接メトロの新しい駅に行けるということもですね、セールスポイントになってます。はい。